さあ皆様改めましてこんにちは。あれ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 、ちょっと元気がないんじゃないですか。もう一回いきますよ。皆さんこんにちは。はい、こんにちは。さあそれではですね、大江戸ハワイフェスティバル開演いたします。さあ今日はですね、大江戸ハワイフェスティバルということで、大江戸とそしてハワイ今後のお祭りでございます。さあ皆様、このお祭りを盛り上げるべくして今日はこの僕がお祭り男としてこのまま一気にお祭りを雰囲気にしたいと思います。さあ大江戸ということで、皆様日本のワッショイという言葉ご存知ですか？そしてですね、ハワイということでアロハという言葉ご存知ですか？さあ今日はですね、その2つを混合して一気にこの場をお祭りの雰囲気にしたいと思います。僕がワッショイって言ったら皆様アロハと返してください。いいですか？僕と同じぐらいのテンションで同じぐらいの声量でついてきてくださいね。それでは一回こっちの演者たちが見本を見せます。僕がワッショイって言ったらアロハって言ってくださいね。それでは参ります。ワッショイ。はい、そんな感じですね。盛り上げていきたいと思います。それでは参ります。ワッショイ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 。はい、ありがとうございます。これからどんどん盛り上がっていきます。それではどうぞお楽しみください。
本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。もう一度大きな拍手とご声援を、和太鼓隊、そしてナホクオカヘアラリの皆